今回はね、いくつか紹介したいやつがあって、まあ、今シーズン限定のギフト関係のやつがあったりとか、まあ、次のアップデートで、やっぱり例のあいつがね、登場する可能性がめちゃめちゃ高かったり、まあ、コラボに関する情報や FNCS とかね、まあ、いろいろ紹介したいのがあったから紹介していこうかなって思います。まずはね、一番最初なんだけど、来週アップデートがあることが判明してるよね。そのアップデートがやっぱり予想通り、まあ、今シーズン帰ってくるって言われてるマイダスがね、メインのアップデートになってるんじゃないかって言われてる。まあ、このね、マイダスが来ることによっていろいろ追加されるものっていうのもあって、まず新しいスキンのマイダスが登場するのが判明してて、あとはマイダス関係のクエストが来て、まあ、無料報酬がもらえると。そしてマグマパニックが帰ってくる。これらがやっぱりね、次のアップデートで来る可能性が高いみたいだね。まあ、マグマパニックの情報っていうのもいろいろ出てて、武器とか武器ラップがマグマに触れることで金色になったり、あとは、インパルスグレネードとか、まあ、特殊な武器があったり、あと、建材がね、999だったりね。まあ、このモード限定のね、仕様っていうのもあるっぽいし、まあ、武器とか、めちゃめちゃ楽しみだね。まあ、次のアップデートで登場する可能性がめちゃめちゃ高いらしい。まあ、新しいドラムガンとかもね、多分このタイミングで来るんじゃないかな。そしてね、次はね、多分サムネにもなってんじゃないかな。今シーズン限定のギフトっていうのがあったから、まあ、それを紹介しようかなと思います。まあ、正確にはギフトっていうよりギフトボックスなんだけどね。まあ、なんと、毎シーズン実はね、そのシーズン限定のギフトボックスっていうのが登場してて、それが今シーズンも登場したって感じだね。まあ、入手方法っていうのがね、ちょっとね、めんどくさいんだけど、自分のフレンドにバトルパスをギフトすることで、このギフトボックスっていうのが、まあ、ロックを解除することができるっていう。まあ、自分はちょうど、視聴者に、まあ、ちょっといろいろあってギフト渡すことになって、それでゲットできたんだけど、まあね、今回の限定のギフトボックス、まあ、ギフトっていうのが、この金のね、箱になってる。普通に見た目いいよね。まあ、こんな感じのがゲットできるっぽいね。まあ、ほぼさ、1032円ぐらい、ちょっと覚えてないんだけど、ぐらいのさ、ギフトボックスってことじゃん。まあ、この機会逃すとね、もうゲットできないし、ちょっと高いんだけど、まあね、欲しいよって方はね、ぜひ、バトルパスを誰かにギフトしてね、ゲットしてみてください。まあ、個人的にね、めちゃめちゃ当たりだなと思う。まあ、一応今シーズン限定のギフトっていうのもあったね。そしてね、次はね、運営がまたコラボ関係の新しいアンケートっていうのを実装しててね、どのような作品をしてて、どのような作品を知らないですかっていうアンケートをしてたね。まあ、この中にね、いくつか面白いのがあって、まあ、アンケートにね、名前が載ってるやつなんだけど、マインクラフトがあったり、まあ、ずっと噂になってる2005年のゴッド・オブ・ウォー、まあ、クレイトスの名前があったりとか、まあ、竜が如くや、ファイナルファンタジー、グラセフとか、フナフとか、ゼルダの伝説やポケモン、まあ、ブリーチとか、ワンパンマン、チェーンソーマン、ワンピースとかね。やっぱいろんな有名作品の名前があったね。あとは、呪術廻戦、パート2が今後コラボで来ると思うんだけど、そのね、呪術廻戦に関しては、伏黒杜寺と、七海賢人だっけ？の、この二人の名前があったね。まあ、こうやってね、アンケートにやっぱね、いろんな作品の名前が載ってた。まあ、他にもめちゃめちゃあるんだけどね。まあ、名前が載ってっから、コラボすることが確定ってわけではないんだけど、まあ、エピックがアンケートを見て、まあ、十分に関心があるなって思った作品と、コラボする場合っていうのがあるよね。今までそういう系で言ったら、まあ、進撃の巨人とかが実際にコラボしてるから。だから、まあ、このアンケートの何かしらがね、今後フォートナイトとコラボする可能性はあるっぽい。まあ、何かしら来てほしいけどね。そしてね、次はね、今後来るって言われてるとあるコラボに関する情報だね。まあ、今シーズンなんと、スター・ウォーズのコラボっていうのが開催されることが判明してるよね。多分、次の次の次ぐらいのアップデートで来ると思うんだけど、これに関する情報っていうのが公開されてて、なんと、このイベントで登場する
ボスやね、ガードなどの出現ポイントっていうのが今回のバージョンで追加されたみたいだね。現時点ではね、この真ん中のところに出現するように設定されてるみたい。何かしら変化が起こったりするかもねって言われてたね。そしてね、このコラボではスターウォーズの新スキンが来るみたいで、このウーキーっていうキャラクターが登場するみたいだね。まあ、なんでこいつが登場することが判明してるかっていうと、ゲーム内でね、ウーキーボーキャスターっていう武器が見つかっちゃって、それがこの武器になってるんだけど、まあ、これが来ることによってウーキーが登場することが判明したね。まあ、ちょっとイントネーション違うかもしれないんだけど、まあ結構ね、新ミシックも登場して、ライトセーバーも来るでしょ。で、新スキンも来る。そこそこ大きいコラボな気もするけどね。そしてもしかしたらこのコラボレーションでライトセーバーのツルハシが来るんじゃねえとか噂されてるんよ。これはあくまで噂ね、まあ、わかんないんだけど、まあ、ワンチャンね、めちゃめちゃいいコラボレーションになるかもね。これめちゃめちゃ楽しみ。まあ今シーズン中に間違いなく来るっぽい。そしてね、次はFNCS に関する情報だね。まあ、FNCS がいつ来るかっていうのが大体判明したみたい。まあ、変更があるかもしれないんだけど、まあ、オープン、まあ、予選が4月12、13、14にあって、予選2が19、20、21で、準決勝が5月10日、11、12にあって、グランドファイナルが5月18、19にあるって感じになってるみたいだね。まあ、ちょうどグランドファイナルっていうのが2ヶ月後にあるっぽい。そして今年っていうのはもう運営が言ってたんだけど、 FNCS スキンをねゲットできる大会っていうのが毎回開催されるみたいだよね、毎シーズン。まあ、今回のも無料でゲットできるチャンスがあるっぽいんよ。まあ、まだどのスキンになるか分かんないんだけど、まあどうなんだろうね、めちゃめちゃ楽しみ。しかも普通に限定スキンも登場するし、無料バックアクセサリーとかも来ると思うよね。まあ、間違いなく2ヶ月後にはもう登場してるはずないよ。超楽しみだね。まあ、何になんだろう。そしてね、最後に結構ね、残念なお知らせがあるんだけど、フォートナイトってさ、今年中にフォートナイトとマーベルのコラボコミック、まあ、新しいのが登場して、新しいマーベル系のスキンとかアイテムが来るよっていうのがね判明してたよね。そして去年から判明してて、まあ、去年エピックの方が変わっちゃったと思うんだけど、これのせいでね、このマーベルコミックっていうのが延期状態になったよね。まあ、このマーベルコミックっていうのは結局ね中止となったみたいだね。いやー、登場してほしかったけどね。だから新しいフォートナイトの、まあ、マーベルのスパイダーマンゼロとかアイアンマンゼロみたいなスキンが登場するっていうのは、まあ、しばらくないみたい。まあ今回はこんな感じかな。まあやっぱり今後来るね、マグマパニック、そしてスターウォーズコラボね、この辺マジで楽しみ。あとは今回のアンケートに名前が載った作品たちよね、めちゃめちゃ有名なやつとか多かったんよ。まあ、今紹介したやつ以外にもあって、有名なやつ、まあ、何かしら来てほしいなって思うわ。あとはギフトボックスとかもね、まあ、結構重要よね。まあ今回はこんな感じかな。